はい、こんばんは、ヒヤです。では、関係ない話をしながら、サイバーパンク2077、やっていきたいと思います。ヘイシリー、はい、40分だったら教えて。はい、40分からカウントダウンします。はい、もうこのゲームで関係ない話ができるかわかんないですけど、ウォッチドックスの時は諦めましたウォッチドックスはね、ちょっと難しかったね。今回はできるかな。はい、そうですね、今回は、ウルトラマン Z、 ありがとう、ウルトラマン Z、 ウルトラマン Z 最終回、迎えましたね。なんだ、ホットなワードにね、最高の最終回というのがこう、上がったぐらいのね感じで、見た人から見ればもうすごくね、感動の最終回、あのレベルの やつはね本当にすげえなっていう感じがしますよね。なんていうかな、正直なんつうの、普通の映像作品の中でさ、もう特撮とかそういったウルトラマンだとか特撮とかそういったことに関係なく、そういうのが好きとか嫌いとかに関係なく、ああいうあのレベルのね作品はとりあえず、一応全話すごくいい、神回、面白くない、お話がなくない上に、それがもう最終回までどうなのかと思ったら、最終回もね、それを上回るというか、過去一番の、お話になってるというね、まさにこう30分番組の中にこの、密度が半端ないっていうね、お話でございましたけども、皆さんご覧になりました？もうこの僕のこの関係ない話の中で結構ウルトラマン Z 言ってますけども、本当そういった、特撮とかに興味ない人でもね、ウルトラマン Z は別格ですよ。いましたって言ってもあれだけど、そうだね、今 YouTube でも、最新話がこう上がってたりとか、 Netflix でも見られますし、 Amazon プライムでも見られるのかな。アマゾンプライムはちょっと見られるか見られないか分かんないですけども、とかなので、ぜひ見ていただきたいんですけども、はい、そんな、ウルトラマン Z、何度もお話ししてきましたけども、とりあえずまず前回のね